さあ始まりました GCU 基礎散歩でございます、今回も前回に引き続きまして、素敵なお客様をお招きしております。ご紹介いたしましょう。株式会社アップワード代表取締役でいらっしゃいます渡辺慎吾さんです。引き続きよろしくお願いいたします。さあ今回は今このアップワードさんでやってらっしゃるそのウェブに関する事業、これをですね、本当に素人で何も分かってない私にいろいろ説明をしていただけたらと、はい、このように思っておりますが、改めてこのアップワードさんの事業内容というのをちょっとご紹介いただいてよろしいでしょうか。はい、事業内容はあのホームページを制作させていただいたり、まあ、ウェブマーケティングっていってホームページをこういろんな方にこう見つけてもらうような制作をして、お客様を集めたりとか採用の人を集めたりとかそういうのをお手伝いする仕事をしています。実績でいうとどれぐらいの企業さんのホームページとかをお作りになったんですか。そうですね、まあ、今まで多分400から500は作ってるかと思います。はー、すごい。で、まあ、ホームページ、実際アップワードさんのホームページ素敵なものもあるんですけど、まあ、その中にホームページ作ったいくつかの、ね、事例というのが紹介があって、まあどのホームページも素敵ですね。でこのホームページでお客様も集める作り方、これをちょっとね紐解いていけたらと思うんですけど、具体的にはどういう形でそれを進めていくわけですか。まあ、具体的には、要するにうちのクライアント様が集めたいお客様っていうのは、まあこれ、まあ、全員が全員、まあ、検索っていう手段をみんな使うわけですよね。で例えば、まあ、Google で、じゃあ自分の仕事のキーワードを検索して、でそうすると、まあ、検索結果が出てくると思うんですけど、まあ、みんなやっぱ上から見ていきますよね。そうですね、はいはい、なので見つけやすい場所に、ホームページを載せるようなことをしてあげて、はい、そうすることで見てほしい人にホームページを開いてもらえると、こういう状況を作ることで集客につなげたりしていきます。例えばですけど、まあ、塗装業の方がホームページ作るってなったら、はい、塗装業の会社はみんな検索した時に塗装とかで調べて、一番上に行くことをベストとして作るわけですよね。そうですね、みんな同じこと考えてるじゃないですか、はいはいはい、その中で勝ち抜くって大変ですよね。本当にそこ大変な部分で、まあ、大きく分けて2つやり方があるんですけど、一番上に広告っていうふうに出す、ありますね、はい、だから本当に検索のトップより上に来るやつですよね。の広告に出すパターンと検索の上に出すパターン、まあ、2つあるんですけど、結構まあ塗装業のことなんかは積極的にやられてる方も多くて、まあ、どちらも力入れてる方は多いですよね。その広告で上に行くためにはどういうことをやればいいんですか。はい、広告は仕組みがあってですね、はい、あそこの広告って1回クリックすると、まあ、100円とか200円とかっていう金額を Google に払うんですよ。ああ、そういうことなんですね。はい、その分上上げてあげるよっていう意味合いなんですね。そうですね、まあそれ、まあ、ちょっと複雑な上に行く仕組みっていうのがあるんですけども、まあ、1日の予算の中で、まあ、どれだけのパーセンテージ上に出すとかっていう仕組みがあるので、100回見たら100回とも上に来るわけではないってことですね。そうですね、はい、それはもう払ったお金に応じて出る割合が上下する、払った金額と、あとは、広告がクリックされるパーセンテージっていうのがあって、より、まあ、要するにエンドユーザーが見た時に、自分が探しているものはここなんだっていうふうに選ばれた広告っていうのが上に行きやすいんですよね。なるほど、はい、アップワードさん的にはそこの部分って結構力問われますよね。そうですね、要はその後の結果までしっかりと見ていかないといけないと。その通りですね。そこをお手伝いされるってことですか。そうですね。へえ、難しい。あとそのもう一つの、 その検索で一番上っていうのはどうすればいいんですか。これはですね、まあ、SEO って言われて、まあ、結構こう耳にされてる方も多い言葉だとは思うんですけど、検索エンジンには、まあ、ある一定の順位が上に行くルールっていうのがあって、まあ、これ決して公開されているものではないんですけれども、まあ、それをやはりこう調べていくんですよね。どういうふうにやったら上に行くのかっていうのを調べて、じゃあ、まあ、やり方としては、じゃあ10個のホームページがあって、どの、そのホームページが今一番上に来ているのかと、じゃあその理由は何なのか、じゃあこの他のサイトとの差は何なのかっていうのを調べて、そこから出てきた情報をもとにお客様のサイトをチューニングするとこういうことをしますね。ってなると、ホームページの中の情報も、特にそのワードって結構大事になってきますよね。そうですね。どういった言葉が散りばめられてるかによって、その、まあ、要は検索でピックアップされる確率が変わってくるって
そうですね、まあ、ここら辺まで来るとちょっと細かくなっちゃうんですけど、終わんないよこれ本当に難しいですね簡単に言うとですね、あのホームページっていろいろな文章が入ってるじゃないですか、うん、じゃあその文章が総文字数何文字あって、うんうん、その中の何パーセントがそのキーワードが入ってるのかっていうところとか、あとじゃあこの文章っていうのは本当にオリジナルなものなのかとか、まあ、そこまであの Google の、 その検索順位を決めるロボットっていうのがいるんですけど、っていうのはあの分かった上でその順位を出してるんですよね。そっか、じゃあ闇雲にじゃあ塗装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 って入れても意味はないわけですよね。意味はないです、うん、もっとちゃんと中身も込めて、しかも、まあ、今日分かりやすく言うとコピペしたりとかじゃなくて、オリジナルのちゃんとした文章を作って載せなきゃいけない、はい、そうですね。そこもお手伝いをされるわけですか。そうですね、ライティングもまあもちろんやるんですけども、それこそあのミラーコンテンツという考え方が検索エンジンにあって、うん、どこからあの持ってきてる文章ってもうそれでもう全部分かっちゃってるんですよね。それが分かるような仕組みがもうあるので、それ AI でさっきおっしゃってたやつ、そうですね、 Google の、まあ、ロボットの AI でそれが、もう分かるようになってくるので、うん、文章っていうのはすごく今大事です。ウェブコンサルに関してもかなりいろいろやられてるじゃないですか。あ、はいはい、そのあたりもちょっとお話伺えたらと思うんですけど、はい、まあ、これはですね、はい、まあ、あのウェブコンサルってまあちょっと何やんだのかってちょっとこう分かりづらいと思うんですけど、うん、要するにそのお客様の会社が売りたいものをどうやったらホームページ、インターネットを使ってそのお客様に届けられるのかっていうのをトータルしてこうあのお手伝いするのがウェブコンサルっていうイメージなんですけど、まあ、例えばじゃあ先ほどのじゃあ塗装っていう仕事のお客様が、なんでじゃあ塗装の会社さんがホームページを使ってお客様を集めたいのかって言ったら、一般の方から直接的な問い合わせをいただいて、要するにその元請け化するっていうのがやっぱり一番重要になるかと思うんですよ。じゃあこの一般の人たちがじゃあどういうふうに調べてホームページを選ぶのか、いろいろな会社さんの中からどこの会社を選ぶのかっていうのを、まあじゃあ僕がそのプランニングをしてやっていきましょうっていうふうにやっていくのがウェブコンサルっていうイメージです。結構じゃあ事業内容深掘りしていくスタンスになりますよね。そうですね、まあ、なのであの何社さんもできないんですよ、まあ、ここがちょっと歯がゆいところではあるんですけど、はい、負荷としてそれ以上背負いきれない部分もあると、はい、そうですね、それぐらい一社一社の負担が大きいっていうことは言えるわけですね、まあ、それだけやっぱり細かく やってやっと結果出てくるものじゃないかなというふうに思いますし、でもこれは逆にご依頼される方からすると、あ、それぐらい注力してくれるんだっていうのはちょっと嬉しいですよね。ああ、まあそうかもしれないですね。やっぱね、片手間でやろうと思えばある程度手を抜けばやれるかもしれないんですけど、やっぱりもう一人で背負う分量っていうのももう限界があるという部分で、まあ、それだけもう誠心誠意やられてると。会社の展開としては日本にとどまらず、実はフィリピンでしたっけ、はい、そうですね、の方でもなんか新しい会社の方を立ち上げてらっしゃるという、はい、まあ、これはあの開発会社を作って、うん、向こうでやらせていただいてるんですけども、はい、まあ、あのこれは日本の会社を成長させていく上でいろんな問題があって、うん、あの海外に事業展開していこうということで設立をしました。うーん、開発っていうのは、まあ、簡単で結構なんですけど、はい、それやっぱりウェブの どういうことを開発するんですか。ですね、あのホームページって、まあ、裏側にプログラミングっていうのが埋め込まれていて、はい、あの成り立っているものなんですけども、分かりやすく言うとホームページどっかクリックすると他のページに飛んだりするじゃないですか、うんうんうん、そこの裏側にはプログラムが組まれているから飛んでいくんですね。はい、まあ、それってあの世界共通の、言語でこう作られているものであって、うん、まあ、それを、まあ、作るのは別に日本じゃなくてもできるので。ああ、そうか、そうですね、はい、確かに、はい、うん、でそれをまあ海外の方で進めていくと。あと、気になるのはその、まあ、GCU に加盟されてるじゃないですか、はい、このきっかけをちょっとお伺いできたらと思うんですけど。きっかけですか、はい、きっかけ、実は、まあ、GCU が立ち上がった時に、うん、まあ、僕は理事として実は携わらせていただいてたんですよ、うんうん、まあ、それからちょっと会社の事業展開とかもあってですね、理事はこう抜けさせていただく形になったんですけども、まあ、中村理事長とはもう多分5、6年は経ってるんじゃないかなと思うんですけど、いろいろお世話にもなりまして、中村さんがやられてた中村塾っていうのを僕は2回行かせていただいて、はいはい、いろいろ勉強させてもらってたんですけど、まあ、そこからの付き合いもあって、まあ、会社が少しずつ成長して、うん、自主入れと、うん、いうことで、まあ、中村さん
構あったと思うんですね、うん、お誘いいただいたので入らせていただきますということで、うん、また参加させてもらうような運びになりました、うん、でその GCU の活動の大きなその軸になる部分ってやっぱ海外 の, その貧困層にいわゆる支援をするという活動をまあよくやってるんですけども、これなんか今そのフィリピンのお話が出ましたけども、そこをちょっとこうフィリピンでも何かできないかみたいなのも今お考えであるそうですね。そうですね、もう会社としては少しあのやってるんですけども、やっぱりフィリピンっていう国にお世話にもなってますし、何かこう会社としてできることはないかっていうことで、やっぱりこう貧困層フィリピンも多いので、そういった方たちをこう支援する NPO 団体みたいなのもあるんでですね、うん、そこにまあ少しこう寄付をさせていただいたりとかっていうのをしているので、うん、まあ、あの中村さんの方にもぜひあの GCU であのそういった支援ができないかというようなお話はあのしたいなと思ってます、うん。